どうもこんにちは。シリコンパイラー作りの続きを今日もやっていきます。前回までで関数の呼び出しじゃなくて、定義ですね。定義ができるようになったので、こういう書き方ができるようになりました。メインの方でファンクを呼んで、ファンクの中でリターンにすると、結果2が返ってくるという形ですね。はい。で、今日は引数がある関数の定義をしていこうと思います。引数がある関数の呼び出しっていうのは、関数の呼び出しするときにもできているので、この形で。逆ですね。逆に、関数の定義の方ではまだできていないので、こちらの実装をしていこうと思います。はい。で、やることがいくつかあるんですが、まずは、トークナイズがちゃんとできるように、トークナイズじゃなくて、ツリーをちゃんと解析できるようにですね。やっていきましょう。ツリーを解析？うん、どういうことだ。コードジェンの方を直すっていう意味です。はい。で、そうだ。そして、ちょっと直さなきゃいけない部分が1個あったんで、ちょっと直します。ここね、ここ、ステートメントの前と後ろにこの波括弧いらなかったですね。波括弧がいらなくなりました。ステートメント込めで、波括弧付きの、これも含んでいるので、波括弧ここで定義する必要ないですね。アイデントの後ろに、括弧括弧閉じでステートメントがあればいいというのがファンクの定義になります。で、ここの中に、アイデントが複数あるっていう形かな。で、カンマ区切りで、という形のものをうまいこと、見てあげればいいんですが、これなんか関数の呼び出しなので、実装じゃないか、呼び出しと同じ構文なので、エクスパー込めなんだ。ちょっと違うけど、まあいいか。本当はここに、カンマ付きなので、まあいいか。ちょっと実際は違うと思うんだけど。まあなんかこんな感じで、どうしたらいいんだろうな。ちょっと書き方がわかんないんで、ちょっと省略しますけど、カンマ付きで実行されていく形、実行というか、書かれていく形ですね。アイデントが。はい。まあこれを実装していきましょう。で、アイデントで、カッコカッコで、ここですね。ここで、while true かな ?while でやってたっけ？まあ、いっか。今週、コンシューム、カインドで、TK アイデントが来るはずですよというのがありつつ、トークンの、これですね。で、if トークだったらば、あったってことなので、こいつをどっかに入れなきゃいけないんで、ノードに1個追加しましょうか。ノードのところに、こっちなくなるんだな。これ、ブロックはブロックだけでしか使わないので、こんな形で。関数名のリストを作るので、ノードの米で、どうしたらいいかな。ノードの米っていうか、キャラの配列でいいのかな。そうですね。ちょっと直すかもしれないですけど、キャラの配列で args というのを作っておきましょう。ポインターのポインターでいいかな。で、only kind イコール ad func ad func def ですね。の時だけ args が
何かしら入るという形ですになるはず。そしたらここでメムコピーをした後ですね、エクスペクトが来て、ここでいいか、ノードのアーグスに対してどうしようかな、シアロックでこれどうやったらいいんだ、シアロックで67か、いや10個にしとこう。キャラのポインター型のやつを1個あ10個作っておきます。そうするとこっちでここでノードのアーグスのint i イコール0で i にもう一回 crlock で今度は中の配列の配列じゃないか、これで文字列の型を作るんで長さ100にしとくか、とりあえず。はい、こっちで配列の長さですね、10個の配列を作って、でそれぞれの配列の中にまた crlock して100文字分入る長さを取ってあげるということですね、これで。で、ノード、メム、CPY で、ノード、アーグス、i に対して、トックの、ストリート、トックの、レンっていうのを入れてあげればいいですね。はい、これでコピーができます。ということで、これで i プラスイコール1で、どうしてたっけ？でもしも、ああ、いいのか。そう、トックが、ヌルだったならばブレイクしちゃおうと、ですね、ブレイクして、そうじゃなければ1個変数名をアーグスに詰めてあげますと。でそしたらここでもしもコンシュームでカッコが来たらブレイクですよと。そうですね。でそうじゃなければエクスペクトで必ずカンマが来てほしいので、こういうことですかね。そうするとこれがなくなるかな。はい、これでいいはず。ちょっと長くなったけど、これでカッコの直後にアイデントが何かしら来てたら違うか、これブレイクしてるから、トックがヌルだったら、トックがヌルだったらエクスペクトでこうなんなきゃいけないのか。そうですね、アイデントじゃなければ括弧閉じが絶対来るはずなので、括弧閉じが来てブレイクして終わりと。でそうじゃなければエクスペクトでアイデントでしょ、アイデントが入ってきたのをアイデント処理してアーグスに詰めた後にエクスペクトでカンマが来てることを確認してあげる必要があるんですが、ここもいるのか、やっぱりアイデントの後ろに直後にこれが来ることもあるから、これが来たらブレイクすると。これでいいはずかな。はい、これで大丈夫だと思います。はい、そしたらテストの方で1、2っていうのがまあできないんだけど、 A、B っていうのはこれがうまく動くはずなので
実際問題 A と B はちゃんと入ってこないんですけど、メイクテストしても特に怒られずに行くはず。うん、行ったね、行ったね。OKOKOK。はい、これで大丈夫ですね。うまくいきすぎて、エラーになってるのかなってるのか分かんないんですけど、大丈夫なはずですね。で、コードジェーンの方で、今度は呼び出すときですね。あ、呼び出されたときか。呼び出された時の処理を書きましょう。呼び出された時の処理っていうのは、ステートメントがこれ。呼び出された時はここですね。プロローグでデフですね。はい。で、ここまで来たら、ここでですね、アーグのサイズを出しましょう。どうしたらいいかな。OI イコール濃度のアーグスの I が何かしらある状態の時は繰り返すと、はい、これでいいですね。で、そうすると int アーグスカウントがこれで取れますね。アーグスカウントはアーグスカウント i なんでこうでいいんですけど、で、そうするとここがパーセント d でアーグスカウント引くかける8になると。で、これで引数の数かける8っていうのはここで定義設定できますね。そしたら、RSP を設定した後ですね。そうだよね。はい。そしたらここで、引数の、定義をしてあげる必要があります。引数の定義は、引数と関数、あ、違うか、引数だから、変数の定義とほぼ一緒のことをしてあげればいいはずなので、アイデントのところを L バーかな ?L バーじゃないか。NT アサインのあたりをやってあげればいいはずなんだけど、これか。L バル。Gen L バルっつうので何をしてるかっつうと、ああ、何もしてないのか、これ。ああ、いいのか。引数の数でしょ。ああ、だからちょっともっとやることあんのか。そしたら引数の定義をここでもう一回やってあげるので、ぐるぐる回します。で、プリント F で、プッシュしていく形ですね。変数自体はスタックになきゃいけないので、スタックにプッシュする形で作っていく必要がありますね。で、必要なのは、プッシュで、ここが %s でよくて、args、argregs の、プッシュは逆から、頭からプッシュしていけばいいのかな？はい。こうかな。そうすると引数の定義というか引数の値をスタックに積むってことですね。はい。そうすると argreg の0からプッシュされていくということで、
スタックに引数の値は積まれるんですが、よいしょ、積まれていたところでこの A と B っていう名前でこっちで参照しなきゃいけないんで、 A が1で B が2ですよっていうのを定義をしてあげないといけないはずですね。一旦これでメイクテストしてうまく動くことは動くと思うんですけど、リターン A とやっても1は返ってくれないはずなので、ここですね、リターン A たす B みたいなのするとこれで本当に完成なんだけど、これで3が返るはずですよね。3が返るはずなんだけど、これだとまだちゃんと返ってくれないので、これを直していく必要があるんですが、ここはまた長くなりそうなので次回やっていこうと思います。はい、ということで今回は以上。次回お楽しみに。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしてます。では次回。